はい、どうも、タクタクです。コメント続きやっていきましょう。さて、いろいろ手に入っておりますが、この名は、ここから入ってきたっけ？とにかくちょっと出てみましょう。森ちゃん編ですね。花子の部屋。あ、ここから、あれなんですね。なるほど、出てきた。これ下に行きゃいいのかな？何も分からない。ああ、ダメ。どこを調べろと。この部屋か。ああ、相変わらず鍵がかかっている。あれ？でもどの部屋だったっけ？お、なんかキラキラしてんだけど。さっきまではあれだったのに。我が家に新しい娘がやってきて、ロジーが、たまたま孤児院でひどい扱いをされているのかねってもらってみたい。可愛いこと、これからもっと仲良くして。うん。あれ？これ最初読めなかったよね、これね。ようやっとコメットとラジエラが打ち解けたみたい。一緒に日本語の勉強してる。こうやってみると実の姉妹みたいで本当に嬉しい。コメットが徐々に読み書きを覚えてきてる。子供の成長って本当に素晴らしいわ。今度私がすごく好きだった絵本をあげてみましょう。あの子にも素敵な王子様が見つかるってわかるはずだわ。なんかこの辺まだまともだな。騙された。違う。コメットは私を裏切ったんじゃない。裏切ったのはロジーよ。コメットは何も悪くない。分かっているのに。なんでこんなにあの子に対して怒りが湧いてくるの？なんでどうして私はあの子も大切なのに。ロジーめ。ロジーが一番悪いはずなのに。今度そうだね。ペーパーなかったもんね。ペーパーって言うんだ。あれ？あ、あったあったあった。これ最後。ついに手を挙げてしまった。コメットに、あの子は何も悪くないのに、分かっているのにロジーを取ったクソ女と思ってしまう、こんなの私じゃない。まあ、女性はどうなんでしょうね。やっぱそういう感情は少なからず、あるのが自然というか。でも、実際にね、子供に対してそういうことをした。いや、複雑すぎる問題だから何も言えねえな、これな。ロジーが一番だと思うけど。どうなんでしょうか。え、これでも、どこ行けばいいんだ。収録久しぶりだから前回のこと少し脱げてくかもしんない。うん。ボースハフト。君に襲いかかったあの女はどうやら2階にいる凶暴なやつみたいなんだ。多分母親でしょう。香水の匂いがすごい。あ、なるほど。すごかったもの。おそらくね。しかも、君を見たことでか知らないが、活動を開始してしまった。直接僕が何度も助けてあげられるわけではないから、できるだけ気をつけるんだよ。うん。2階に行けばいいのかな。他に何かここに手がかりがあるわけでもない。この、あれかな？この話をしないと、2階に行けないってことかな？こっちだよね。え、ダメ？嘘。他に何をしろと。開いてる。うんうん。キラキラ光ってますね。泥棒猫、泥棒猫、泥棒猫。子供なんて引き取らなきゃよかった。昔の自分からだったし。あの女が操れていったせいか、ロジーが最近優しい。私を素直に愛してくれる。私だけを愛してくれる。美しくなったと褒めてくれる。ああ、ロジー、私のロジー。私だけを見て美しくなる私をもっと愛して。はい。綺麗な瞳、綺麗な髪、綺麗な顔、美しい体。なんだ。なめめかしい足と唇。ああ、本当に私は美しくなっている。美しい、美しいね。私ってだからロジーに愛されるの。あれは汚いから愛されないの。もう子供さえも産めないもの。産めないものね。私は綺麗、美しい、足、唇、あの人の望む子供を産むこともできるの。来るのか。美しい、私は美しいの。ねえ。あなたもそう思うでしょう。口裂け女かのような問いかけてくるスタイル。
どこにいるんだ。うわお、お前か、やっぱり。モリー、びっくり。あなたのその髪、美しいわ。私にちょうだい。いや、確かに、髪がない。モリー、力を使うんだ。そして彼女から逃げ切れ。はいはい。わかってる。バリアが解放されました。追跡者に捕まってバリアで見守ることができます。なお、バリアは3回のみで、自動実行されます。他の部屋に入ればバリアの回数、ああ、なるほどね。回復しますと。とにかくどっかに隠れないと。逃げろー。とりあえず手前に。逃げるよ。隠れられる場所がないよ。はい。この裏は無理よ。はははは。隠れられそうなところがないな。ここも隠れられなさそう。あ、なんか埋まってんだけど。隠れられる場所、あ、待った、わかったかも俺。ここじゃね。あ、違うの。どこ。ちょっと待って、マジないよ。ちょっと一回耐久してみるか。うお、そっから出てくんのか。予想に反するとこから出てきた。ピアノは弾けない。いや、そんなこと言ってる場合か。どこや、どこに隠れろと、どこに隠れろと申す。隠れられそうな場所ないよね。これどっか、まあ、キラキラ光ってたりすんのかな。ないな。なぜか、あ、何、なんで動作もっと待ってるの。ボスアクト、彼女の力は僕らが思ってたより大きいようだ。とりあえずここどこでもいい、身を隠して。一体どこに隠れれば。頭のないクローゼットの中へ。あ、やっぱそれだ、今これに従うしかない。はいはい、やっぱそういうことじゃん。そんな気はしてたよ。これはあれですね、フリー素材の SE ですね。いや、当たり前やろ。いや、なんかもうホラーゲームいっぱいやってると聞いたことあるなと思っただけです。すいません。モリー、もう大丈夫だ。どこかに行ったようだ。嘘だったら覚えておきなさいよ。うん、どこに行ったのかしら。さあ、でもこの階にいるのは、事実だ。一度屋根裏部屋に戻っておいで。さっきは塞がれてたけど、今空いてるはずで、僕だって怖かったんだから。よく言うわ。怖くて、ハフトが閉まった説。持ってきたよ。怪我がないみたいで安心したよ。怪我どころかあんたの、あんなのに襲われたら命の危険があるわよ。まあそれはそうだけど、君は簡単に転ぶような子供ではないしね。それ誰か分かったのかい。全てが分かったわけではないのだけど、この旅館の持ち主、大黒柱である父親ロジーは個人で、父親ロジーは個人である少女を買い取った。はい、買い取った。それはまた奴隷とか。いえ、個人でひどい扱いを受けているのを見かねてロジーがお金で取引したんじゃないかしら。ふむ、それで？もともとはロジー、妻のアネッサ、娘のラジエラの3人家族だったみたいだけど、その孤児にコメトがやってきて4人家族になった。一旦は普通の家族をやっていたみたい。孤児だからといって腫れ物を扱うのではなく、普通の一般的な幸せな家族。そして私に助けを求めてきたのは、娘のラジエラ、コメトの友人であるセツという少女。は、娘のラジエラとセツだったのね。コメットじゃないよね。助けを求めてきたのは多分この破綻した家族を止めること。破綻。ロジーはコメットをアリッサと呼んでいた。うんうん、ロジーはコメットをアリッサと、ああはいはい、そうだね。別の女性ね。はい。それが誰かわからないけど。
ロジーはコメットにアリサという女性の面影を重ねて強姦した。なかなかもう直接的なやつ出てきましたけど、それきっかけにアネッサとコメットの関係は複雑になり、コメットはガロジーの子供を妊娠したのをきっかけにアネッサはコメットに暴力を振るい始めた。娘のラジエラはその異変に気づいて切に相談したり、自分なりに努力をしていたんだけど、うん、所詮は子供、実の両親に嫌われたり暴力を振られるのが怖かった。なるほどね、家族の関係はよくわかった。しかしこの異常な状態は一体なぜ起きた。ロジが何かの研究をしようとしていた。それが何なのか分かれば原因は分かるはずだけど、肝心なものがまだ見つかっていないの。はあ、なるほどね。なら他の人間たちなら分かるかもしれない。今さっき地下にいた駐在がセンタロウ以外の生存者と合流した。軽く挨拶でもしたらどうだい。そうね、自分の身は自分で守ってもらわないと。ほう、一応話はしておいた。でも使い方が分かってくれればいいんだけど、まあ、なんとかなるだろう。あ、これあれだ、前のチャプターの感じの登場シーンですね。モーリーのセンタロウもなんとか言ってるみたいだしね。センタロウは誰に会っているの。多分ラジエラだろうね。センタロウに対する敵意は今のところ感じられない。しかし妙な感じもする。妙。この屋敷内に僕たち以外の能力者がいる。もちろんセンタロウたちではないよ。それって説？さあそこまではわからない。でも助けてほしいなら何かしてくれるんじゃないか。説さんは結局生きてんのか。僕は君についていけない。でも君はその説であろう気配を追うことはできないだろう。そうだけど、ラジエラは死んでるって言ってたけど。大丈夫。君の身に何が起ころうとしたら、僕がこの命をかけてでも助けるよ。本当、言ってることがめちゃくちゃね。私を殺したいって言ったり、助けたいと言ったり、命をかけてまで守ると言ってくれたり。確かに。さっきも言っただろう。君が死ぬのなら僕の手で終わらせたい。それだけだよ。そう。可能なら僕の手で終わらせたいと。めちゃくちゃな望みやな。まあ、死んだら死んだでしょうがないよね、みたいな。お、なんすか、なんすか、なんすか。せつ、いるなら答えて。あなたの友達をこの家族を救うには一体何をしたらいいの。せつはやっぱ死んどるんか。せつ、歪んでしまった。おかしくなってしまった。私のせいで。あれのせいで。一体何のせいで。ねえ、教えて。三つに分かれた素晴らしき人、それを見つければ。三つに分かれた素晴らしき人。ああ、もう時間がない。待って、セツ。一つはベッドの下に。三つに分かれた素晴らしい人。人格的なことの話。ベッドの下。ベッド。なんかあったよね、ベッドね。ベッドの下。このベッドじゃないのかな。屋根裏のとこにもベッドあったけど、あ、よく見るとベッドの下に何かある。何かの鍵。扉の鍵にしては小さすぎ。タンスとか、の鍵かしら。ほう、どこだろう。あ、ここ何も入ってないようだ。なんだよ。どっか。これ探せってことね、多分ね。なんでここってこんな不自然なんだっけ。石像が。ここでもなんもなさそうね。片っ端から見る。ここ片っ端から見るのだるいな。だるいなっていうの。さっき襲われたとこな気がする。でもこう、ここ、これでしょ。違うの、マジで。いや、これ一つずつ鍵が閉まっていないようだ。中には人間の頭髪がぎし詰められている。
もう見たくないわ。全部もう見たくないわになる。あ、キラキラしていいんじゃん。この箱、この鍵で開くみたい。はい。何これ？茶色の何かが中に入っていた。何かが。茶色の何か。ん？何を笑っとるんや、お前。面白いことが起きそうだ。僕も名の通り、いたずらでもしてみようかな。ボースハフトって、いたずらって意味なの？森には怒られてしまうだろうけど。僕だって少しは楽しみたいんだよ。あの子が犠牲になるほかないのか、ないのだ。私の力では到底この街は救えない。かわいそうで仕方ないのだ。仕方ないのだ。哀れに思っても助けてやることは断じて許さん。分かった。どうやら開けてほしいらしい、誰かが。サウンドノベルパートやな。許さない許さない許さない。お父様、あなただけは決してお行かれく。お前だけは絶対に許さない。これですね、フリーザに対して、ね、悟空が言った言葉ですね。お前だけは絶対に 違うと思う、それ。クリリンのことかーっつって。ドラゴンボール世代じゃないって分かんない。あれ、私は眠っていたの。誰なんだよ。これはきっと即身仏ね。即身仏入ってた。即身仏？即身仏の一部。おー。何？今の声、仙太郎。仙太郎、日本人だけど、ノーを言うてたで。ボスハクト！ボスハクト聞こえないの？仕方ないわ。今の声はどこから？ノーを言うてたね、今。多分これ、助けに行くやつでしょ、これ。仙太郎、無事でいて。ここでしょ、ここでしょ。はい。ほら、この場面ね。何が起きてるの？ケンタロウ、おい、しっかりしろ。あなたは、いいわ、早くこっちに来て。モリ、いいから、二人が気づかないうちに早く。はいはい、これでチャプター3の終わりのやつね。あ、チャプター4、モリ、アバット、クリア。あ、ここで終わり。そして、ボースハフト、こんな感じなんですね。で、足がなんかいっぱい絡まってる。はい、というところで、今回はこの辺で終わりたいと思います。次回チャプター5ということなんですかね。はい、それではまた次回もよろしくお願いします。したっけ？